にちは、リンパケアサークルゆるふわの鷲見です。今日はこちらですね、背中のコリや痛みをケアする方法をご紹介したいと思います。今日はこういう状態ですね、椅子に座ってできるケア方法になります。ただ準備するものがありまして、こういうバスタオルですね、バスタオルをご準備していただくといいと思います。で、一応座ってできるよっていう説明をするんですけど、もちろん寝転がってしてもらっても全然大丈夫ですので、ぜひ参考にしてみてください。それでは早速やり方の説明をしていきます。で、まずこういう感じでタオルを背中にこうやって覆うというか被せてください。で、その状態で普通に寝転がるじゃない、普通に座っていただいたらいいんですけども、まずこういう感じでタオルの外側から手を出してください。で、まず最初はここですね、肩口というか首の方に対してこうやってペチャッと、で、コツとしてはこのバスタオルが背中にビチャッと密着してる感じを作るようにしてください。で、なのでこちら側とこちら側と両方持ってもらった方がいいのかもしれないです。で、この状態を作ってもらって、まずこちらですね、肩口のところをビチャッと密着させる。で、手をひらを横に出すんですけど、手のひらをこうやって外側に返してください。で、このまま返したまま、こうやって触れたまま深呼吸です。吸って吐いて、ふう、吸って吐いて、ふうですね。で、こちらの方の手をこうやって上下ですね、上下に揺らしてください。ゆらゆらゆらっとですね、でしていただく。で、続いて今度はこう、今上にこうかぶせてましたけど、今度はここですね、脇のところ、脇の下の方にピチャッとなる感じで、今度はできれば胴体全体なんで、下の方も全部こうピチャッと密着するような形で作ってください。で、特にケアする側の方を作りたい、密着させたいので、こういうふうにちょっと寄せてもらって、前という、こっちですね、前、自分の体の前方向にして、なるべく背中にピチャッと密着、特にケアする側の半分の背中が全部密着する形を作ってあげるようにしてください。で、では先ほど同様のように手のひら外側にします。で、そのまま深呼吸、吸って吐いて、ふう、吸って吐いて、ふう、で、これを上下にまた揺らしましょう。イラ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 、イラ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 ですね、していただく。で、それぞれ3セットずつしていただくといいと思いますので、気になる方はぜひやってみてください。はい、以上です。ありがとうございました。